枯れ木には困らない。それは危ないから。写真撮ってんの？大丈夫？ね、こっちに来てる。でかすぎるね。ちょっとこっち。危ないかな。熱くない？かわいい。楽しいですか？読めないです。読めない。弱めないの？今強めてる。火はあ、そうか。木材燃えるの。木材。木材。あなたたち同じじゃん。マイクラの火じゃなくて木材なの。たまにはいいよね、本当に。そうだね、枯れ木もいっぱいあるから、そうそう。どんどん処分しないと。あったかい。いくらでもある。花。ちょっと涙そこ。食べたって食べた。ポテトチップス食べたいか。鼻水かばいよ。でも食べたばっかでまた買ってさあ、またあそこにあっちにメントスがああ、そうなの。クライミングのところ。あ、もうちょっと椅子そこに置こっか。あるよ。大きいの今日掘ったんだよ。ああ、ちょうどいい。座っていいの？あれ座るな。え？椅子なんか用意する？やばいな。何が？暑い。水分が。そうだね。麦茶また。眺めてるこっちにちょっとそれか。のちょってあったかいよ。ああ、ちょうどいい。
さっき寒かった嘘。何してんの？これ大丈夫。あ、なんか怖いな。大丈夫、座ります。あ、でもこれデコボコになってる。パパと手つなぐ。ちょっと待って、ちょっともう座ろう。いや、もうあっちまで行ったらダメだ。パパが支えられなくなる。これさ、ちょっとデコボコしてて痛いかも。ちょっと一回痛離くない。す。痛くない。心臓止まる。どう？一回離して。ダメ。ここさ、足こういう風にできない。キュッ。ああ、怖い。どう？あそこまで行けないか。待って。この段階で猿だこれならもう無理よ。できればいける。シルクだったらあそこまでいける。一回ちょっと遠くから撮りたいんだけど。いける？落ちない？待って。大丈夫でし怖い。ょ。後ろに行くより前の方がまだマシだわ。いや、前だわ。前がやる。ここ歯が痛いの？見ていけた。あんまいけてないけど。なんでさ。口が。いや、そうし、汚れ、あれだよ。また痛くなっちゃう、口の周り。混ぜる。混ぜ。いいの？それで。あ、ごめん。この木が邪魔でね。こうして。葉っぱも？数日後。わあ、めっちゃ来てくれちゃった。お風呂入ろう。やっぱこれかな。ちょっと一回休憩しよう。一回休むっていうこと。切るか？あ、いいよ。笑ってるんだよ、不器用だけども、いつまでもきっと笑ってほしいからもう誰も傷つけない、強くほれ。あ、下切りになってきた。いい子供いつ見て、来た。めっちゃ楽しい。めっちゃ楽しい。でもなんか椅子みたいでいい。見て、生で出てきたよ。見て。ここを座れるようにしたらいいかここ乗るの。ちょっとこれの危ないから。これ。それ危ないんだよ。それ切れてるから。ダメ。知ってるよ。ちょっと。怖い。どうすんの？それ危ないからね。なんかそんなこと言ったんだよね。パパ。怖いよ、だって。
くるくる回ってそれはできないね。怖いの。もう一回。なってるよ。シューなんで耳を押さえてんの？いくよ。あ、待って。いくよ。あ、違う違う、せーの。いくよ。あ、逆だった。あ、石入ったまま。なんかそこあれだね。ちょっとずれたのかな。見て、たまにだった。気持ち悪くなった。映ってないよ。軽いなんか。なんか軽い。